はい、こんばんは。スタジオリバーサイドへようこそ。意外と好評の大人クラブの時間でございます。2月27日火曜日、大人クラブの時間でございます。はい、物事にはね、始まりがあれば終わりもあり、終わりもあれば始まりがあるわけで、私にとってね、新しいことが始まろうとしております。私はそれが完全に確定するまで、安易にね、口にしたくないので、まだ新しいことが始まりますとしか言いようがないんですが、そのためにね、準備をしなければいけないわけです。はい、それは私がね、想定していたこと以外の準備が必要だったりするわけです。意外なことをね、準備しなければいけない。そのために、今日はね、早く寝たいと思います。昨日も早く寝たいと思いながら、気づいたら朝の5時だったんですよね。で、眠いな眠いなと思いながら、もう、日が変わろうとしております。ちょっとなんか肩が凝ってるのと、花粉症のせいなのか、ちょっと鼻水が出るんで、体調を崩す前にね、人間寝るが一番ですから。はい、眠いとだいたい変なが失敗するんですよね。このスタジオの、こちら側に観葉植物があるんですが、今日ですね、出かけようと思って引っ掛けて貼るコートをですね、こうよいしょってやったと、観葉植物をガッシャーンと倒しました。先ほど、掃除しました。はい、掃除し始めると、これ意外と男性の方がそうなのかもしれないけど、掃除しちゃうんですよね。ずーっとカカーッと、なので意外と綺麗になりました。はい、まあ、あれでしょうね、まあ、神様なんて言うと変ですけど、掃除しろよ掃除しろよ言うこと聞かないから、ガッシャン、はい、強制掃除みたいなね、そういう感じなんじゃないでしょうか。はい、というわけで、今日あったちょっと面白い話はですね、バスタオル、バスタオルって意外と皆さん困りません？奥様がいらっしゃるご家庭はね、奥様が用意してくださってるから、バスタオルを調達することの大変さをがわからないかもしれないですけど、私は一人身なもので、自分でね、バスタオルも調達するんですが、バスタオルが、新しいバスタオルが欲しくなって、100円ショップへ行ったんですね。で、ちょっと見回ったんですけど、バスタオルらしきものがないなと思って、まあ、ただ店員のね、女性に聞いてみようと思って、すいません、バスタオルないですかって言ったら、あ、ありますって言って、まさかあのタオルのコーナーじゃないだろうなと思ったら、こちらですって言われたんですね。こちらですって。で、明らかにそれはフェイスタオルであって、バスタオルではないわけですよ。で、僕もあなたぐらいのね、小柄な女性だったら、十分これでバスタオルの役を果たすのかもしれないですけど、無駄に私結構背が高いんですよね。180ぐらいあるんで、ちょっとこれではね、小さいんで、せっかく、売り場まで紹介してもらったんだけど、申し訳ないけど、買えませんと言ったところ、なぜかそれが受けまして、大爆笑していただきました。ありがとうございます。意外なところで面白がられるものですね。はい、だってこんなちっちゃいんだもん。バスタオルじゃないでしょそれは。でフェイスタオルって書いてあるんだもん。ねと思って、意外、私まあ、昨日も話したドイツの会社のねが作ったバスタオルを愛用してるんですけど、やっぱりね、洗濯して乾かして、洗濯して乾かしてってやってるとね、なんかやっぱ痛みが早いんで、ちょっとバスタオルの枚数を増やそうと思ったんですけど、やっぱりバスタオルってなかなかないですね。100円ショップに行けば何でも売ってると思った妄想を打ち砕かれました。というわけで、今日のお話はですね、無理やりまとめちゃう、物事は準備が9割である。
でした。はい、それでは皆さんおやすみなさい。ギタリストの竹下敦史でした。